はい、こんにちは、ショードです。ポケットモンスターソードシールドのシングルランクマッチやってきます。ちょっとね、サンダーが、マジで、サンダーとウラオスがね、本当にどうしようもないと思ってて、なんか帰り道にね、僕ね、いろいろ考えてて、ボルトロスで直機持たせたらさ、ジェットに後出しして、こっちダイマ切ると、その後もう2回のジェットまで、なんかランス耐えるんだよね。全部最高ランスじゃない限りは。だから、強いんじゃないかなと思ってね、ウキウキで、用意してきましたね。で、この試合どうしよっかな。まあ、ボルトロスは投げたい。で、S バイルからヤドラン欲しくて、ラストピクシーとかってやると、アーゴ4がゲロになっちゃうんだよね。まあ、ヤドキング絡めなきゃダメかな。でも、ヤドキング出すんだったらこれボルトロスいらない話あるよな。ヤドキング、ピクシー、ヤドランとかでいい話がある。てか、青4には勝てないわ。どっちみち。で、ヤドラン別に霊媒ないから、ボルトロスから入りたいけど、ピクシー、ヤドラン、ボルトロスかな。で、青4に対しては、初手ダイマ切るしかないかな。まあ、その受け駒をね、ちょっと型を工夫して、相手をね、破壊するっていう感じの動きが、結構強いんじゃないかなと思ったんだけど、まあ、今回の構築、ヤドラン、ヤドキングって入れてて、どっちもね、結構殴るのが強いポケモンなんだよね。トリックからで。あとな、ピクシー、ヤドラン、ヤドキングっていうこのさ、なんかポップな見た目してるじゃん、こいつら。こいつらめっちゃ好きなんだよね。ポップっていうかなんて言えばいいんだろう。こうなんか独特の見た目が、ホエールから入ってきた。これはまあいいかな。あれか。ピクシー焼かせないためか。ここむさび、むす、むすび打ってっていいね。むさびって、滑舌がさ、悪い。マジで。致命的だよな、これ。ゲーム実況してて。滑舌が悪いって。まあ、むすび打って、結構入る。で、ボンド見ないから回復しないでしょ。あー、めんどくさいな、持ってんな。ダメージはまあしょぼいけど。これ遅いボルトロス盤面に残していいかだけよく考えなきゃいけなくて。まあサンダー相手する。でもステラまかれてないからな。サンダー相手にするにしても一回引いていいから。結び打っていいか。最悪対面でダイマ切ってってもいいか。ああ、いや、ジェットとアタック打ち合うとさすがにまずいか。ここから打っちゃうのは避けたい。でもダイマしたいんだったら、裏のピクシーで詰めれると思ってるから、それはいいんだよね。何？青4。青4。まあ、ここダイマックス切った方がいいか。裏にナットレイいると、ちょっと悲しい感じで終わっちゃうけど。まあ、ここは殴っていくしかなくて。で、こっちダイマしてるから、相手の多分匠、ドラグーンとか一回耐えないかな。直機やし。ちょっと厳しいかな。これね、ボルトロスの S が下がってなかったら、良かったんだよね。この動きで。アタックで、相手たくめないわけで。てか、青の S 上げれないから。まあ、たくんでくるよな。これ直機耐えたらこれ直機がガチで生きたことになるけど。耐えなそう。で、アタックで殺してくんね。砂込みでもいい。いけないっすか？さすがに、厳しいか。あ、帰ってった。帰ってった、あいつ。あ、流星群打ってあれか。引けるようになってんのか。で、裏がエースバーンで、これはボルトロス切っていいかな。ヤドランで、詰ませないから、たくませないから。アタック素直に押してもいいか。まあ、こっちヤドランに引くかだけど。一回ヤドラン下げときたい気持ちもあるな。砂もないでしょ。そうだよね。こうヤドラン下げて、再生力絡めて、受け切りたい話はある。それかここボルトロスで突っ込むかだけど。火球耐えないよな。耐えるかな。
こういう時に様子見の大ウォール押せないのはね、直近のきついところではあるんだけど、サンダー打ちてー。打つか。ねえ、S 番が大ウォールだったら、まあまだいいかな。下級耐え。まあでもこれ大魔しない状態で耐えるかみたいなことやってるわけだからさ、結構怪しい話はあるけど。まあでも結局これあれかな、ヤドランで詰めれるかな、おそらく。下級、まあ下級にそうヤドラン本当は出したいんだけど、さすがに死ぬか。これ相手がどっち押してるか次第なんだよな。てか技構成次第だけど、たまあ、まあ、ガチでヤドラン引きでよかった。再生力絡めてさ、完封いけたよな。まあまあでもいけるか、こっからでも。アーカルンだったら鉄壁からで、アタックアンだったら怠けるから入りたいんだよね。あーまあでもいけるか、多分受け出してないから、アタックでも多分耐えて、まあ耐えるは耐えると思ってる。あーこれ大丈夫じゃね。120入って80残って、次60ぐらいでしょ、間に合うと思うんだよね。でアーカっても生で耐えて半分にして耐えて次みたいな感じだから、でこれ怠けていいか。で青4多分たくんでないから一発で落とせないんだよね、ヤドランのこと。開始のプレスで殺してみたいな感じでいいね。ボルトロス、まあ、打ち合えるからな。なんかフェローチェとかあのドラパルトみたいな、ああいうめちゃくちゃ速いやつがね本当は使いたいんだけど、どっちかっていうとなんかサンダーもそうだけどさ、 S はまあ普通よりちょっと早いぐらいでさ、そのジェットで上げる前提みたいな、まあ、ボルトロスだとアタックで相手を遅くしてみたいな感じじゃん。それでなおかつその何、殴れる、殴り合いに強いっていうか耐久もちゃんとあってこっちのパワーもあるみたいなさ、そういうのは強いよな。飛び跳ねてきたマヒュンゲーが始まっていて、まあジェット下級膝ギガインパクトとかの、そういう S 番だろうね。まあ、降りてくるときに熱湯して、まあ、ヒルとクソだけど、まあ、それは S 番はそういうポケモン、外しもあるからね、代わりに。まあ、ヒラない。プレス打ってっていいかな。飛び跳ねて、これヤドランのヒットポイント、いや、相手でも流星群撃つんだったらピクシー殺せなくなるでしょ？毒技じゃさすがにヤドラン死なないから、ネットで始末していいか。で、B 上げてるから、フレスの威力で。あー、待った。ワンチャン。帰ってここ動かない方がまだ良かった話あって、相手ね、こっちがこう、マヒル前提で、たくむワンチャンがあるんだよな。もう、飛び跳ねるマジ、マヒ、命中100でいいから、マヒほんといらん。考えたやつ、脳みそついてないよ。あの技の使用。素直に流星群打ってくれるんだったら、そう、ピクシーこれ詰めれるからいいけど。まあ、ワンチャン掴むよな。てか、さっきから飛び跳ねる打ってんの、それ狙いでしょ？ちょ、絶対動けよ、お前マジで。オッケー、危ねえ。まあ、チンパンジー、運ゲーに負けないから。いいね。ボルトロスいいじゃん。もう一戦いきます。はい。じゃあそのまま続けて2戦目やってきます。これ、ボルトロスを、まあ、サンダーに強い、その、似たようなサンダーみたいなことするやつで、まあ、受けるとして多分ドサイとかがね、選択肢になってくるんだけど、その、直近した理由ってそのサンダーに強いっていうのとさ、こだわんないから、結びとか大草原、まあ大草原は別にこだわっても打てるけど、結び打てるからね、それがいいかなと思ったんだよね。で、多分これ選出、多分ボルト、ヤドランはいていいか。海竜、海竜。あー、ボルトと海竜対面するとまずいか。で、ゴリランダーいるでしょ？
いや、割とマジでボルトやドラム武道とかでいいかな。で、ドサイとか、カイリュウに受け出す動き取れるのと、ヤドランだったらカイリュウと対面した時に不利取んないでしょ。で、ランタン、まあ、ボルトロスは持ってっていいんだよね、多分。ランタンに強くて。で、ボスゴドラはさすがに無動でいける。で、ゴリランダがさ、ボルトロスってサンダーと違って大ジェットないから、まあ、ゴリランダがね、困るんだけど、まあ、無動、大結構投げたい試合やし、いてもいいか。ピクシーは逆に仕事なくなっちゃうよね。初手、あ、ボルトで入っとくか。ボルトやドラン、無動で。で、何が偉いって、ヤドランにすびきって、カイリュウに対して成立しないんだけど、リュウマイに投げちゃうとね。ただ、ボルトロスボルチェーン打てるから、マルスケ一応壊せるんだよね。そっからはダメージしてないから知らないけど。こう無動引きで。あとね、ボスゴドラほん、あ、ボスゴドラじゃないや。ボルトロス気合玉あると、バンギン強いんだけど、技スペが結構ね、まあ、渋くて、ステロから来る。まあこれでボルトロスだいぶ行動制限されちゃうけど、相手視点さ、プレスが結構きついはずで、ここカイリュウ投げんのはいまいちなはずなんだよな。プレス打ってっていいと思うけど。引いて、で、ボスゴドラ頑丈だから、それが鬱陶しいけど、あ、S バ削れんのでかいね。だいぶ。S バ出てくんだったら、鉄壁押して多分3立てルートあったけど。まあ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 。で、これはヤドラン引き。まあ、こういう感じだと、受けがさ、4枚ぐらいでも成立するよな。なんか、これじゃないとやっぱ受けれないよね、みたいなのを詰め込んだ構築は めちゃくちゃどうしようもないんだけど、相手大魔切ってきた。こう、火球に出してたとしたら、最高にでかい。で、ここは空打たれるとちょっと困るけど、まあ、でもあれかな。ヤドランで大魔ターン潰して、あー、でもボルトロスで切り返そうとするとボスゴドラがネックなー。で、ステロ巻かれてるから、行動回数制限あるしね。あー、ナックルはまあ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 。まあまあって感じで。まあ一番、火球の次に安く出せた方かな。で、ボスゴドラ見えてて、ヤドランボスゴドラにも強いから、まあいたずらに削ることはないでしょ。ウォールでいいか。火球に出したんだったら、怠けるとかから入りたかったけど。で、アークあるの見てから、ダイボールって動きで多分いいんだけど、まあね、しょうがない。ナックル、A 上がるからな。それがきつい。ギャドランでかくして、なぜかこいつだけヒットモインでちゃんと201で調整してんだよな。アークあるかな？あるかないかだいぶ変わるけど。アークは持ってる。たら、エースバーの代役ってね、あれなんですよ。ダイマックス切れると不意打ちになるから、一生攻撃できないんだよね。で、ナモノミ食って、あと一応ヤドラン対面だったら、アクーラオスにプレス一回押せるっていう、ナモノミあると。ヤドランほぼ死にかけになっちゃうけど。ストリーム打って、で、不意打ちが飛んでくるから、ここをウォールしなきゃいけない弱さがあるな。殺せないよね、さすがに。まあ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 。これでもヤドランが強い動画になってないか？ではさ、ドヒドイをヤドランに変えたらさ、途端に、最高エスバと当たんなくなってさ、ちゃんとアーク持ってるエースバーンと当たるのマジどうにかしろ。で、多分アークジェット、アークジェット、火炎ボール、ああ、こう飛び跳ねてくるんだ。まあ、それは無動引いて、で、いいか。まあ、ちょうど雨も降ってるしね。で、まあ、ボスゴドラはヤドランでも無動でも戦えるから、残す方が大事？ヤドラン残、まあ、何考えても残しとくか。ねえ、不意打ちはね、一生殴ってこないのが本当に楽。ランクマスター、エアー、無動。飛び跳ねる食らって、うん。
玉舐めで死ぬか。ヤドラ戻していいか。で、こう飛び跳ねてくるんだったら、もう一回こっち、ヤドラ、あ、違う、エアーム投げて。で、相手ダイマックスもうないから、こっちの計算来ることないでしょ。だいぶ、動きやすいんじゃないか。はいはいはい。これで、コスパよく、エースマン処理できたわ。オッケー、エースマン死ぬ。で、ボスゴドラはまあ、おそらくここからでは話にならないはずで、ランタンか。あ、雨降ってる時にランタン出すのやめてくんね。雨降ってる時はやめてくんねえか、さすがに。まあ、ボルト結びあるから。アメネットプラスステロ。いや、まあでもランタン回復しなくて、無動はプレス一貫するし、ヤドランもプレス一貫すること考えると、ここはプッシュでいいと思うんだよね。まあ安かったね。繰り出しが。しかも回復するんよ。これ回復技ってことにしてさ、これで純正治っちゃあかんか。ランタン特性どっちかな。ただ、そういう時は、まあ結びを打てばいいと。あと、ラグラージとかに打点になるから欲しかったんだよね。直帰かな？硬い。ネット。ちょっとまずくない？ちょっとまずくない？硬かったんだけど。あ、だからランタン軽いからあれか。結びが雑魚なのか、威力。多分でも無動より遅いでしょ。プレスは打てるね。ここ一回ヤドラン引きたいな。引くか。ネットに繰り出して、焼けると話変わってくるけど。ちょ、思いのほか入んなくてショックなんだけど。ステロも痛くて、これが多分20、ちょっと、あ、思ったより入ったな。マジか。でもこれやってるとボルトロスが削れちゃうんよな。タクだけどまだボルトロス引きでいいでしょ。やばい、ダイマックス残せなかったのが。いや、残せないよなぁ、エースバーン。ナックルから入られなければ残せたけど。まあまあまあ、回復しとって。まあでも、ランタン多分今の環境、カイオがいなくてさ、サンダー考えると、どう考えてもボルジェンの一貫切れる蓄電なんだよな。結びで削って、破壊光線打ちたいけど。勝って、ガチで勝て。これ押し負けるよね。焼けてないのが幸いだけど。ポケモンの重さ僕頭入ってないから、結びどんぐらい入るか想像つかないんだけど。でも絶対無道よりは遅いんだよな。ここ焼けんな、マジで。オッケー。破壊光線の方が多分入るでしょ。破壊光線で切って、プレスで処理する。破壊光線の響くとかっこよ。あ、やっぱこっちも入ったね。これでおそらく無動化ヤドランのプレスで処理ができるのでは？できなかったらちなみに僕の負けだね。遅いよね、さすがに。無動しかも純速ドサイドン抜きだよ。ランタンに S 振る余裕ないからね、さすがに。この世界には。そうだよね。HD じゃないと使い物なんでだろ。サンダーのさ、ダイジェットさえ浮かんねえだろ、お前。ぶねえ。ランタンめちゃくちゃ舐め腐ってたけど。まあ、やることボルチェンかなと思ってたけどさ。意外と。これはプレス打ってっていいでしょ。あ、メタルバースト。羽からの方が良かったな。最後ヤドランで殺せるよな。メタバー。これはカウンターみたいな技だっけ？そうだったね。羽から入ってプレスプレスの方が良かったかな。自信打たれても困んないし。まあでも、言うて、ボスゴサラの自信ぐらい別にヤドラン耐えるから。この HP からでも。プレスで勝ちだよ。ネット打っとくか。どっちでもいいわ。いいな、でも割と。待って待って待って。変な技も。
イバンデースじゃなくてね。でも素早さ多分ヤトランの方どっちみち遅いと思うんだよな。反動で死ぬでしょ、それ。ああ。自殺してったわ。ボスオーダラ。オッケー。GG。お疲れ様でした。